今回紹介させていただくのは、ルイス・ポルセンの PH5。1958年の発売以来、世界中で愛されている、現代の照明を代表する最高傑作です。展開するのは、ルイス・ポルセン。1874年に創業し、もう150年以上、部屋や空間の快適性を実現する光の質を追求するブランドですが、そのブランドの考え方の基礎を築いたとされるのがポール・ヘニングセンです。もともと建築家としてキャリアをスタートさせた彼は、建築と合わせて照明、光にも強い関心を抱いており、良質な照明器具がなかった1920年代に近代照明の3原則という原則を掲げました。それがグレアを避けること、必要な場所に適切な光を配置すること、用途に応じた適切な色の光を用いること、そしてその3原則にのっとって彼が設計したのが今日 PH ランプと総称される照明たちです。その最たる特徴がグレアフリー。光源が直接見えないように設計されているため眩しくありません。しかし眩しさを遮るためには電球から直接の光を遮る必要があるわけで、眩しくないのに明るいというのは矛盾するように思われます。彼はこの難題に対し巻貝に見られる規則的な螺旋形、対数螺旋理論を応用した3つのシェードを使うことでアプローチし、37度という理想的な入射角度を導き出しながら、中心の光源から発せられる光の束が全て同じ角度で下に向かって反射する照明を生み出しました。それが1926年、仮設展示ホールフォーラムの照明としてデザインされた初めてのグレアフリー照明、フォーラムランプで3枚シェードシリーズの基礎を築き、ルイス・ポルセンとの共同が始まったきっかけのランプでもあるそうです。このデザインをベースに続々と PH ランプが発明されていったのですが、1950年代に入り電球の仕様に変化が生まれます。フィラメント部分からより強い光が発せられるように改良されていく中で、今度はフィラメントから発せられる光が眩しすぎるという不平が生まれたのです。そして透明ガラスが使われていた玉部分が乳白ガラスへと変わり、それまで発光部分だけだった眩しさが電球全体に分散されるようになりました。ここで問題が発生します。ポール・ヘニングセンが考え出した眩しさを抑えながらの効果的な反射を得る照明理論は、光源が一点である場合を前提にしていたため、新しい電球ではその前提が崩れてしまい、より効果的な新しい照明の開発が迫られることになったのです。そしてグレアフリーの設計と37度という理想の入射角度は変えずに、それまでの3シェードから4シェードに増やし、電球の直角から光を下方向に向けさせるシステムが採用された新たな照明を生み出します。それが1958年に出来上がったこちら PH5 でした。当時のヘニングセンはすでに64歳となっていましたが、機能性がそのまま形となった美しいデザインはまさにデンマークデザインの本髄ともいえる代物で驚異的な人気となり、彼のキャリアを代表するアイテムとして
今も多くの方に愛される名作照明となっています。ちなみに PH5 と同時期にアーティチョーク、スノーボールなどの名作も生まれました。そんな PH5 ですが、実際に照らしてみると本当に落ち着きのある明かりです。一見暗そうな印象を受けますが、例えばこうしてダイニングに設置すると、天井にベタ付けされたシーリングライトよりもはるかに綺麗に明るくテーブルの上を照らすことができます。こちらはクラシックホワイトという発売当時からあるカラーで、シェード内部を赤、リフレクターを青に塗装することで、当時の白熱電球の光の色を人の目に心地よく映るように調整されています。LED でも電球色のものであれば、設定された色味に近く綺麗に灯ってくれるかと思います。そしてなんといってもこの過不足ないベストな明かりというのが魅力的です。電球の登場は夜にも昼間のような明るさを作り出す大きなイノベーションでしたが、ヘニングセンは照明によって夜を昼にする必要はないというスタンスでした。昼の明るい光の中では活発に活動し、黄昏時から夜にかけては強い光を必要としない安らぎの時間とすることが人間本来のリズムに合っているということに気づいていたのです。日本にいると最初は慣れないかもしれませんが、必要なところに必要なだけキャンドルのように灯していく北欧の照明スタイルをぜひこの PH5 でお楽しみいただければと思います。そんなところでルイス・ポールセンの PH5 の紹介でございました。ご視聴くださり誠にありがとうございました。